いるの。あとエスカレーターも越えていく俺。持って行っちゃう。意外とみんなねそう思っちゃうんだよね。向こうからすっ飛んでくる。つい最近ですね、名古屋みその座にいたかと思ったら、はい、今日は、加納山陣屋寺というところに、来てまして、はい、今日ちょっとこの、千葉のこういう名所巡りといいますか、それちょっと自転車でね、はい、これYouTube の中で、はい、僕もいつかやりたいなと思ったんですけど、はい、初めての経験でして、皆さんに僕が自転車乗ってるところを見られるのもね、初めて。ちゃんと僕貧脚サイクラーなんで、バリバリフラットペラルで、ビンディングも履いてませんけども、ね、今日ちょっと勘弁していただいてですね、はい、ということで今日撮影兼いろんな手伝い、はい、この間もずっとお芝居やってましたけどね、はい、バラ島で手伝ってもらってますね、渋谷天翔さんに来ていただきました。よろしくお願いいたします。松竹新喜劇の方からね、もう急遽参戦させていただきます。はい、僕らね、でも、あれですよね、よくプライベートでも乗ったりとかしてて、はい、琵琶湖、僕もこの自転車に実は後からちょっとね、移していただこうと思うんですが、2度ほど琵琶湖一周やってね、琵琶市、はい、やりましたんでね、その、あとちょっとこのシールも見ていただきたいと思うんですけども、はい、よくプライベートでも一緒に店長さんと乗ってるんで、そうですね、今日はちょっと2人で、千葉巡りをやってみたいとよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。まずはこの加納山陣屋寺からスタートになりますから、はい、じゃあそろそろスタートしましょうか。はい、はい、行きましょうか。行っちゃってよ小瀬さん、行こう、スタート。はい、これずっと漕がなくて平気だね。そうですね。風がすごい。これは楽だわ。まだ電灯は関係ある？いや、つけてないです。まだ。はい。あまり変わらない？全然普通ですよ。普通。はい。やっぱでものどかですね。ねえ、はい、間違えてゴルフ場行きそうになっちゃう。車、はい、坂です。ですよね。そう。あ、ここだ。
い、展望台。展望台です。よいしょ。一瞬で着きましたね。うん、すごいね、ここ。あ、すごい。いいね。めちゃめちゃいい景色。あ、錦さん止められないですね。大丈夫。あ、あれなんじゃないですか。あれ、一貫って。まるで自転車を置けと言わんばかりに。そうだね。ああ。いやおお、これはゴルフ場ですよね。ゴルフ場だ。めちゃめちゃいいな。やっぱ空気が違いますね。あれ何、ショートコース、普通の。おお、いやー、うん、なかなかゴルフ場を見下ろすこともないですよね。ねえ、いいね。あ、今ほら7番のやつダフった見えてないでしょどんだけ目がいいんですか。ここはいいな。いいですね。うん、登ってくるの大変ですけどね。うん、これやっぱりね、はい、自転車のクライマーの人ね、あのヒルクライム登りが好きな人結構いますけど、うん、ね、みんなやっぱり来て、ここはいいですね。いいですね、うん、ここにね、ご褒美があると思ったらめっちゃいいですよね、うんうん、頑張ってね、うん、次はじゃあぜひ登りで、これこれ登り野生の動物いそうですよね。ね、圧巻だね。はい、うん、吸い込まれちゃう。俺ハンググライダーとかやったらやり寝たくなっちゃうもんね。ああ、いいっすね、うん、それやったことあるんですか。ない、あれない、うん、山登りもね、昔高尾山とかいろいろさ行くけどさ、はい、行ったけどさ、はい、やっぱり今更だからこういう景色ってもう見るのってもうあれだよね。あの飛行機で着陸寸前にやっといつも見た。高いとこからね。そうそう、それぐらいだもんな。いいですね、やっぱね、都会の空気からこういうところの空気を吸うと、うんうんうん、ちょっとマスクしてるかわかんないですけど、あんまり空気が美味しいって言っても何の説得力もないそうですね、マスクしてるからそう次行ってみましょうか。行きますか。こっち、錦さんこっち向いた写真とか撮ってた方がいいんじゃないですか。あ、そうだ ねこっち向きのね、はい、あ、これいいよね。めっちゃいいです、めっちゃいいです。ツイッター用とかになる、はい、はい、行きまーす。はい、いやー最高、こう気持ちいいですね。気持ちいいよ。これは気持ちいい。
自然の家なんだこれ。いやバイクだよバイク。え？やっぱ自然の家でしたね。え？今の自然の家って書いてましたね。うん。ソースが細くなってくると。ああ。道が細いと。そうですね。危険なゾーン。道が悪い。細いからね。はい。楽ちんだね。楽ですね。全然楽ちん。右の鴨川方面。右の左。あ、じゃあまっすぐか。まっすぐですね。咲いてますね、桜が。ねえ。
まだもうちょっとなんですね。東京より少し遅いらしいから。あ、そうなんですか。これぐらいでいいですか、ペース。全然大丈夫。本当、はい。それ切り替わった？今電動です。違う。今電動ですよ。違う。はい、全然違います。今だって16出てますからね。楽。はい。車道で行っちゃいます。トンネルです。楽そうだね。あ、これ右。一回渡ってから行かないと。はい、早田君間違えました。抜かしますね。
やべ、どんどん軽くなってきちゃった。え？ギアが電動？いや大丈夫です。あ、まあ、びっくりした。電動？ギアがどっちか分かんなくなっちゃいます。電動もう切ってます。あ、切ってんだ。これは全然いらないね。いらないですよ。これはもうなんか少しバンクになったら、はい、いい道ですね、これね。綺麗な道。ちょっとバンクになってから、はい、走りやす。今こっちだ。車もそうでもないから。そうですね、うん、来たら分かるから。はい、琵琶湖結構車多かったですもんね。そうね、トラックビュービュー通って。うん、よいしょ。いや、いい運動ですね。いいよ。よいしょ。あ、牧場だ。すごい。おいる。いる。いるいる。あ、車出てきます。はい、いますね。こんな動かないことあるんですね。ね、うん、あ、外でね。はい、はい、なるほど。ありがとうございます。すいません、わざわざありがとうございます。男子だから服物を持ってないんだよね。はい、西木さん、ああ、ソフトクリーム食べましたか。うん、ソフトクリームを2つください。はい、はい、コーンとカップ。コーン、僕もコーンで。はーい、はい、そうですね、西木さんアイス好きですもんね。そうなんだ。アイスこれだ。あのいちごのね、スーパーカップ。カチカチにしてやる。カチカチにしてやる。カチカチにしてやる。いいな。初めて錦さんと僕はソフトクリームを一緒に食べますよ。うん。YouTube のおかげ。どうぞ。ゆっくりどうぞ。ぜひ食べる瞬間をね。うん、ありがとうございます。なん、うん。はい。いいところ。あ、ここいいね。もう季節ですよ、もう、うん、いい。
アイスも食べてるね。さん、あのキャンプ場とかいっぱいありましたけど、うん、キャンプとか行きました？結構行ってない、全然ない。全然ないですか？うんうん、植草さんはキャンプ好きなんですよね。あ、じゃあもういろいろ持ってるよ道具をね。ああ、錦さん行かなかったの？ない、ない。子供の頃も行ってないですか？うんうん、へえ。安成が野菜スティック買ってきた。何だろう、野菜スティック。すごいな。すごいスティック。はい。これ別に場所出して大丈夫ですよね。うん、夢の丘の野菜スティック。うん、はい、皆さん、野菜スティックの時間です。はい、どうぞ。おお、引っ張って引っ張って。はい、どうぞ。はい、どうぞ。はい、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 どうぞ。あ、あ、先に来ちゃった。はい、はい、どうぞ。あ、角で。角で邪魔した。すごいな、引っ張る力は。あ、向こうここで上げたの。はいはい、どうぞ。はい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 。ちゃんと指気をつけたね、この人たち。噛まないですか？うん。はい、取り合いだ。なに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 、はいはいはい。はい、どうぞ。はい、どうぞ。はい、終わりーからね。はいはい、うん、行きます。はい、すいませんでした。ありがとうございました。やりがノーヘルだもん。ノーヘル、本当ですね。行きまーす。いけるいける。あ、いけるいける。ソーラーパネル、割とトレーラーとかも来るから気をつけてって。ノーヘルだもん。一番気をつけないとダメですよ。そうか、ギアチェンジいらないんだよね。そうですね。だから坂になったら電気入れてる感じですね。自分で？はい。自動じゃないの？自動じゃないですよ。ママチャリとか自動じゃないの？あれ自動なんすか？うん。あ、そういうことなのかな。いや、俺このトップキャップについてるやつ楽しみでさ。ああ、ずっとやりたかったからさ、これが。はい、このトップキャップのピックアップつけて、はい、やりたかったからさ、これが。こう、ほんと楽しみ。ハンドル入ってんのがいいですよね。え、ハンドルが入ってんのいいですよね。そう、錯覚だな、登ってって思ったら下ってたな。
あ、下りだ。下り？はい。これが楽だよ。登ります。はい、まだ登ってますね。はいはい。暑いかなと思ったけど、ちょうどいいですね。うん。いい運動だよ。では結構みんな飛ばしますね。え？車飛ばしますね。車？車。うん。ゴルフ場行くときまぐれるときあるもん。細いからもっと。そうですね。
下りだ。あー、これはいいや。あ、駄菓子屋さん。え、駄菓子屋さんが。駄菓子屋。休みなんすか？そう。ニューミスターだ。残念。結構大きいですね。でかいね。うん。はい。あ、ここがティンドジ上りです。ここですね、地図に載ってた T 字くるり。はい。上りです。楽。楽ですね。全然楽。水出てます。ここ水が出てますよ。はい。涼しい。あ、いた。
ますかね。これは、左入る。はい。あ、桜だ。すごい。これが道ね。きれいきれい。はい。きれいきれい。あ、木は咲いてる咲いてる。桜と錦さんをお楽しみください。あ、いい、ここら辺いい、ここら辺いいぞ。桜と錦さんをお楽しみください。車からの桜と錦さんをお楽しみください。なんかちょっと琵琶湖みたいですね、ここね。なるほどね。なるほどね。どこ連れてかれるのかと思う。岩田寺。
そっか。のどかな町です。おい、はーい、いや、あれですか？西木さん、こんなところにピザ屋さんがありますよ。本当だね。食べていきますか？デリバリーでいいんじゃないか。デリバリーデリで、デリで。わあ、すごい、なんか一軒家、一軒家のピザ屋さんなんだ。あ、すごい、巻きで焼くタイプだ。うわ、すごい、なんじゃこりゃ。いや、結構登りましたね。ヤギはどこにいる？どこでもヤギがいるわけではないですよ。ないんだ。こんにちは、こんにちは。よいしょ。いやいやいや、休憩しましょう。はい、
チーズメインでしたっけ、あこ。いただきまーす。一言で、一言で言い表せないぐらいの店ですからね、うちはね。最高。カーボンが一番いいんだよ。カーボン、カーボンチーズジューシー最高だから。俺のはあのフォークがカーボンなんだ。あとフォークと俺シートポスト。あの、はいはいはい。あのサドルの。サドルね。軽量化ですよね。軽量化してもやっぱりディクスブレーキのやつだから、もともとグラベルだから、俺な、本当のロードじゃないから、もういいよね。あれでも重いですね。そう、あれより3、4キロ軽いから今。マジですか、うん、そんなに。だって、6キロ台があるから、ペットボトル3本分ぐらい。やばいですね。ミスター、行こう。右行ってください。右、はーい。しばらく行くと、下まで上がるように左に折れてください。はい。赤い橋渡って右行ってください。はーい。こういう滑らかな道はいいね。いや、ほんとのどか。こういうことか。すごいなこれ。ゴルフ場の道だなこれ。なんかこれだ、赤い橋。いいですね。いいね、眺めが。あ、ちょっとなだらかな登りです。
逆走アップダウンだから、アップダウンだからほとんど、はい、上り坂しか漕いでない感じです。そうですね。これか、これだ。いいじゃん。この間プラモデル聞いたじゃないですか。はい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 。錦さんが出た。なるほど、これ俺のだよ。はい。ヤマト2520のこれね。プラモデルを。はい。錦さんに。俺ずっと 何本だから7、8本ねシリーズで出る予定だったのね。皆さんすいません3本しか出なくて。ビデオだったんですけどね。ありがとう、ぜひ、あの、時間あるときに組み立ててください。作ります、作ります、はい、ありがとうございます。以上でした。ありがとうございます。でも、そうか、こっちで撮ると桜があんま入んないな。桜がね、はい、ただ、俺のこの前からのやつが結構拾ってると思うよ。あ、桜を、うん。これポケットに入れてるやつは、はい、このポケットに入れてるやつ自体で再生とか見れないのかな、はい、どうなんですかね。あ、ここめっちゃいい。ここいいね。ここいいじゃないですか、うん、綺麗。桜が庭を起こってる。ここのこと言ったら、ここがトンネルになってるからって言って、はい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 、2キロぐらいだよって言って。下りのあんなの全然喋れないですもんね。風がボーボーだし。喋れない。話しながら。でもあんなの BGM で。喋れないし。はい、危ないです。今日大丈夫かなと思ってたら、なんか矢先ブレーキが引いてる。全部でかかんないから。そうですよね。下りになると。だからこれがさ、こうかけなきゃいけないじゃん。はい。こっち抜けちゃうの、手がこっちに。ああ。危ないです、ね。行きそうになる。うん、だから本当は小指を引っ掛けるんだよ。小指をここに引っ掛けると思うんで、はいはい、このことは。あ、そうなんだ。あの、抜けないようにスパーン。なるほど。ちょっとでもガタついたらスポーン抜けちゃうから。はいはい。